いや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 。オッケーです。オッケーです。はい。じゃあ入る範囲で。はい。あ、かわいい。これ社会本質の柄なんですよ。絵なんです。それをちょっと中世の送りに、まあ、図案化して染めたんです。で中世です。生地のここに縦を置く。これはあのしじら織りです。これしじら織りなんですか？そうなんです。うちは綿と麻のしじら織りに、水通ししたらちょっと絞っとはなる感じ、はい、どっちかというとこっちよりも縦縮みがこれ入った、そうなんだ、やっぱ天然繊維なので、そのじゃあ仕立てるとき結構いいこと、水に、そうです、水通しされたら、ご自分で洗われるときにはその方がよろしい、なるほどなるほど、素敵、ありがとうございます。この子とね、この子が、ありがとうございます、この非売品を見てものすごく美しいと思って、これは私のものづくりの師匠 の、 金属70年のおじいちゃんがいたんですよ。ちょっと待ってください、金属70年でいつから働いてる70年ですか？でもね、一昨年ぐらいちょっと他界してしまって、でその人にもう晩年、うん、もう好きなものを作ってて、その人のお父さんが人間国宝の清水幸太郎って長板の職人がおりました、専属の職人だったんですけど、それの息子がずっとここにいてくれて、はい、まあ、そのものがまあ好きなように作る、なのでこれ 4辺の中線、中線も、中線って1枚の形で多色で染められるのが特徴なんですけど、それもこれもそうなんですけど、これは4枚だったり3枚だったりっていうので、そうです、染めてはまた乾かして、はい、うん、でまた同じところに柄が色が重なるようにまた型を違う型を重ねて塗り入れて、そうです、それを4回繰り返すので、ちょっとお手間とそのお代を頂戴してるということなんですけど、4倍は絶対するやつやなんで最低でも4倍、ちょっとお代頂戴してる感じなんですけども、とにかくこの人の名前残したくて、お父さんも幸太郎すごい有名なんですけど、慶三郎も、まあ、弊社に70年いたけど、ね、浴衣の生き字引だったんですけど、で浴衣博物館の館長にもなってもらったけど、もうコロナの間ちょっと他界してしまって、残したくて今全ての名前にこの人の名前ですけど、なるほどです、すごい、なんかすごく目が光って、ありがとうございます。なんだろう、ちょっと浴衣らしくないかもしれない。いやもうすごいなんかね、本当アンティークのなんか夏物の、ありますね、でももう清水が自分で絵柄選んでたので、そう、喜びます、すごい素敵と思って、この2つそれは、もうそれちょっと泣きそうです、ありがとうございます、すごい嬉しいです、参加者3人来て見れてっていうの、いやーありがとうございます、そうです、ちょっといいもの見させていただいて、ありがとうございます、ありがとうございます、嬉しい、参加者さんのこの、ここの浴衣博物館というのは常設でずっとあるんですか？そうです、基本的にはずっと博物館としてご案内してるんですけど、お約束制にさせていただいて、はい、事前にご予約いただいて、まあ、ご対応させていただいて、そしたらこう反物が見れる、そうです、あとなんかちょっと古いもの、ここって戦火逃れてるので古い反物ですとか、まあ、型紙もそうですけども残ってるので、ここですね、あ、そうです、この伊勢型紙が1万枚以上今展示されてるというか所蔵展示してるので、はい、まあ、そういうのを見ていただきながら、はい、あと産地さんで、まあ、こういう白い生地、はい、まあ、こういう風なのを、はい、いろんな種類があるので、なのでそういうのを見ていただいて、それで染めたらこうなりますみたいなご説明と、 あと古いものを少し見ていただくようなスペース、はい、ぜひ浴衣好きの方はおいでにくださいませぜひぜひでございます、ありがとうございます、ありがとうございます、なんか団体登録するのってなんか、はい、皆さんです、はい、はい、じゃあみんなとりあえず写真を撮りましょう、これに乗るぜ、水しぶき。あいにくの雨なんですけど、この観覧車に乗る予定でございます、はい、
今かなさんがまとめて買ってくださってます。大丈夫です大丈夫です。キムさんよろしくお願いします。映ってるかなみんな。あ、映ってる映ってる。手振って手振って手振って、イエーイ。面白いことになってる。イエーイ。今観覧車に乗ってます。乗ってます。私たちは乗ってます。はい、乗ってますよ。はい、一緒に乗ってるメンバーです。雪つむぎ見に行かなきゃね。すごい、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 うん、動いそうではない。あ、違うです。はじめまして。そうなんだ、ね、動いつなかったのか。安全に支障はございませんのでご安心ください。わあ、懐かしい。なんかすごい懐かしい。すごい、何年ぶりなのかな。じゃあ初めてです。でもここのはここは初めてです、うん、この葛西臨海公園は臨海部の自然環境を見れて景色いいですね。ちょっと晴れてないのが残念。だけど雨なのに花粉がちょっと飛んでて結構ちょっと来てるんですよ。雨なのに今年花粉すごいって言うからね。すごいな。皆様の心をこなせます。あ、うちでジュニーやね。この大観覧車は葛西臨海公園のランドマークとして建設されました。え、だって見えますね、雨でもね。見えるね。ちょっとあっちが海ってこっちが海って。でもここがいいんですよね、うん、直径111メートル、高さ177メートル、68台のゴンドラは6人乗りで定員408名。ゴムベラかなと思って。ちょっとダイソー行ってゴムベラ買ってきて。あれだね、あのお風呂のところで。みんなで息を止めるみたいな。でもすごい、やっぱすごい高いね。高くなって楽しい。こっち側ディズニーランドなんです。曇ってるんですけど、はい、こちらねディズニーランドでね栄えてますね。はい、昔あっち側に住んでました。はい、いつもねディズニーに行くウハウハの家族を見ながら私は通学してたんですよ。ああ、そっか。主婦だったんでちょっと疲れた学生みたいなね。あとなんかこう身につけたウキウキの人たちを、あの、うん、ウキウキの振りが、あと振り振りの人多かった。なんかピンクハウス着てる人めっちゃ多かった、あの時代は。流行ってましたね。そうそう、こう海が見えてきた、うん、海が見えてきたよ。あれなんだろう、これってオリンピックのカムかなんかプーフしたところじゃないんですかね。私もよく知らないんですけど。あ、なんか違ったところかね。ごめんなさい。え、でもなんかでもそれっぽいよね。カムしてるしてる、うん、いや今寒いよ、今したら、ね、雨。うんうん、どっちみち濡れる人たちだけど。あ、そっかそっか、まあ確かに。まあ間違いなく濡れに行ってるけどね。オリンピックの ここで練習？練習場なんですかね。よく私も分かってなくて。確かにカムってあったね。でなんか水質がどうのとか騒ぎになっとったやつだよね。そうそうそう。言われなかったらこんなのがあるの知らなかったです。調理員がご覧いただけます。
お金かけて作ってる気配を感じる。この鳥類園は、違う江戸川市ね。および広大な森を人工的に造成し、豊かな自然環境の創出に努めています。違う海で。もっと景色綺麗なんだけどな。でもすごいやっぱ高いって感じは感じれる観覧車ね、やっぱりね。優越感。優越感。半端ない。半端ない優越感。そして東根木を見渡せる2階建ての施設。一番頂上はどこだろう。鳥類園より南側にはガラスドームの建物、優越感、優越感をご覧いただけます。北極、南極に至る世界の海の生き物たちが生息しています。だいぶ高くなってきましたね。高くなりました。もう。あんなでかかった噴水が超ミクロに見える、ね、もう水しぶしぶしぶしなんでっていうぐらいびしょ濡れに、ここまで来ると濡れててももういいやみたいになってくる。周辺への移動の拠点に多くの方がご利用されています。整備されてたかな。You can see Hotel Seaside Edogawa, which is operated by Edogawa WardMany people use the hotel not only when visiting the park, but also when visiting the surrounding area.本当、観覧車の大渋滞はなかったね。さすがに。カラカラだった。こんなことになると思わなかった。いいんだか悪いんだかみたいな。晴れてば混むのかな。あ、なんか十分待ち。あ、そう。だった、私の時。息子がもう一回乗りたいって言っても無理無理無理、もう一回は無理無理、こんなにいっぱい金額の問題じゃなくて時間的に無理無理。さらに西側には東京2020オリンピックでカヌースラローム競技の会場として使用されるカヌースラロームセンターがご覧いただけます。じゃあオリンピックで使ったとこだろ。あ、やっぱそうなんだ。オリンピックで。ちょっとのね、カヌーの競技で使ったところって。東島に見える競技コースは長さおよそ200メートルあり、見せますね、コース途中に設置されたゲートを通過しながらフィニッシュまで下る時間や技術を競う競技です。見えるかな。The course that you see on the left is approximately 200 meters long. Competitors have to pass the gate while finishing with the best time and technique. もう今でもすぐ可能できるねって感じよね。いよいよ大観覧車は最高点117メートルに近づいてまいりました。雄大な360度の展望をお楽しみください。まあ、だって今空いてるからスカスカで乗せてるもんね。ぎゅうぎゅうじゃないもんね。こっち側から誰か見えるかなと思ったら全然見えない。誰もいない。あれって誰もいない。どこみたいな。あそこみたいな。おおみたいな。あそこ乗ってるよね。人影見えるもんね。青いやつ見えるよね。めっちゃ離れとるねんね。超ゆったりだよ。隣だったらどうねえ、隣だったら面白かったのにな。偏っちゃうからやめてんのかな。あ、船がある。何なんだろう。これが真ん中ですかね。このあだね。僕のいいです。お、じゃあ一番上だよ。てっぺんだよ。本当あっち側すごいね。海の湾が綺麗に見えるんだけどね。西から南西の方向に東京タワー、東京都庁、レインボーブリッジ。あ、何にも見えません、すいません。何も見えません、見えません、すいません。ビルですね。かすんだビルが見えますね。何でしょうね。ちょっと哀愁がある感じの。いいね。すいません、見えません。すいません。もう何でも見える予定です。ここが、ここ上来ると何でも見えます。はい。でも見えます。
ことは想像で。はい、でもまあ、ほんとビル増えたね。てかほんとここら辺までこんなにあったビルって感じだったもん。ほんとにこんな高層マンションこんな近くにこんないっぱいあったっけって思いながら。あそこに少しは全然誰だかわかんないから。あーもう遠いな遠いな。あ、本当だね。後ろだけ見える。ね、後ろ姿が見えるけど。手を振っても気づいてもらえないこの応援の距離感。フォーカスできませんって言われて。そうやよね、そうやよね。どこを撮っとるかわからんよね。周辺の美しい景色の数々。コンベンションセンター。ちょっと曇っててね、何も見えないんですけど。ワールドビジネスガーデンの高層ビルやホテルなどが展開されています。また夜にはさらに美しい臨海地区の光の海が一望のもとにご覧いただけます。夜景も綺麗でしょうね、きっとね、ここね。ディズニーランドもね、夜景が綺麗に、あのせり出たホテルの一箇所でバイトしてました。ヒルトンホテルでバイトしてました。チャリンコで通ってました。この道沿いをチャリンコで本当に近かったんですね。近かった。早川と木場の材木集積場、あれディズニーランドの山かね、あそこにある、うん、そうだね、それっぽいですね。ねえ、うっすらこれだけフォーカスできてる感じや、なんか見えてるよみたいな。なんか見えてるよ。そこでも見えればいいのね。ねえ、本当だよ。あ、わかるかな。これ上こんな感じ。わ。首いた。首にくる。外は桜のシーズンですね。綺麗。綺麗です。本当せり出してるね。もう埋め立て地だもんね、ここら辺は全部。埋め立て地です。新木場はもともとね、あのなんか。あの会社が多かったから。あ、そうですよね、木集めてるとこだから。そう材木関係の会社が、材木関係とかもっとなんか本当にいろんな会社があそこあって、会社回りしなきゃいけない時にあそこ行ってた記憶がありますもん。で寝ちゃってそのまま東京駅着いちゃってびっくりしちゃった。あれって山手線を何周もするそうそうそう。もうしょうがないから戻ろうかなって戻って、東京じゃん、ここと思って。もういいやって帰ってきちゃったことあったもん。こうなんか楽しく歩けるいい公園なんでしょうね、きっと。そうですよね、そぞろ歩けば。ねえ。17分間の空中散歩で、葛西臨海公園の全景、また公園の周辺や遠方の雄大な風景をご覧いただけましたでしょうか。はい、霞んでた。ちょっと霞んでましたが堪能しました。終わっちゃいますね。プラットフォームにつきましても、係員が扉をお開けするまではどうぞ立ち上がらず、お席でお待ちください。楽しかったです。曇っててもすごい楽しかったです。ありがとうございます。みんなありがとうございます。ありがとうございます。チャンネル登録してね。見えてるかな。ちょっと霞んでますね。はい、みんなで楽しく雨の中観覧しに来ました。はい、チャンネル登録よろしくお願いします。ということで、東京久しぶりに来ましたけど楽しくさせていただきました。皆さんありがとうございます。最後にすいません、渋滞を起こしてしまって申し訳なかったです。ありがとうございます。また東京来ます。